こんにちは。今回はパンダホールさんからご提供いただいたこちらの小さいアクリル毛糸を3玉組み合わせて巾着ポーチを編んでみたいと思います。かぎ針は4号と5号の太さのものを使用します。今回編む巾着は細編みと長編みを組み合わせて編みたいのですが、私の場合は細編みの編み目が小さめで長編みの編み目が大きめになりやすいので、細編みの部分は5号のかぎ針で、長編みの部分は4号のかぎ針を使用して調整します。かぎ針の太さは編み方の癖に合わせて調整してみてください。はじめは細編みで編むので5号のかぎ針を使います。鎖編みの作り目で編み始めるので、指に糸をかけて糸の向こう側から針を当てて手前に一度ねじって引き抜き、結び目を作ります。次の引き抜きから1,2,3,4と数えながら鎖編みを23目作ります。鎖編みを23目作ったら細編みを編むので、立ち上がりの鎖を1つ編み足してから、鎖の裏側にあるこの1本の糸を拾って細編みを編んでいきます。1つ目のここは立ち上がりの鎖の分なので、ここは拾わずに次のこの位置に手前から針を刺して鎖の裏山を拾ったら糸を引き抜きます。針にかかった2本の糸を引き抜いて細編みを編みます。1つ目の細編みの頭にマーカーをつけてから、今拾った目の隣の目に進んで裏山の1本の糸を拾って1目に1回ずつ細編みを編んでいきます。最後はこの結び目の一つ手前のこの目までを拾います。すべての鎖の裏山が拾えたら、一番最後に拾ったこの位置にあと2目細編みを編み入れて、このように向きを変えます。同じ位置に針を刺したら糸端を編みくるみたいので、針の上に糸端を乗せてから糸を引き抜いて細編みで編みくるみます。もう一度同じ位置に針を刺して糸端を針に乗せてから細編みを編みます。これで一番端の1目に細編みを3目編み入れた形になります。次は今細編み3目を編み入れたこの目の隣のこの目に進んで、こちら側に残っている作り目の鎖の2本の糸を拾って細編みを編んでいきます。先ほどまでと同じように糸端を針の上に乗せてから細編みを編んで編みくるんでいきます。次は今拾った位置の隣のこの目に針を刺して2本の糸が拾えたら、糸端を針の上に乗せて細編み、次の目に進んで糸端を編みくるみながら細編みと、1目に1回ずつ細編みを編んでいきます。糸端はある程度短くなったら奥側に避けて、次の目からは糸端は無視して細編みを編んでいきます。
最後はマーカーがついている一つ目の細編みを編むときに拾っているこの目に細編みを2目編み入れます。マーカーをつけていた一つ目の細編みの頭に引き抜きでつないで、この段の編み終わりです。この先も糸がなくなるまで色を変えずに編み進めるとこのような模様になって、1段ごとに糸の色を変えるとこのようなマルチボーダーのような模様になります。糸の色を変えるときは段の最後に引き抜きでつないだら、もう一度糸を引き出して次の段で編みくるめるぐらい糸の長さを残してカットします。次の段は長編みを編んでいくので、私の場合は4号のかぎ針に持ち替えます。次に使いたい色の糸を用意して、最後に編んだ細編みの頭に裏側から針を刺して糸をつけます。マーカーをつけておいた1つ目の細編みの頭の隣に引き抜きの結び目ができていて、この結び目の隣のこの位置が最後に編んだ細編みの頭になります。この位置に針を刺したら裏表をひっくり返して引き抜きで糸をつけます。今つけた糸の糸端はこの段の最後で編みくるむので、この糸端を避けて先ほどまで使っていた編み終わりの糸端をクロスさせてから立ち上がりの鎖を編みます。この段は長編みを編んでいくので立ち上がりの鎖は全部で3目編みます。あと2目鎖を編み足して最後に編んだこの鎖にマーカーをつけておきます。長編みを編む段はこの立ち上がりの鎖が1目分になるので、糸をつけたこの目はもう拾わずに隣のこの目から拾っていきます。長編みは針に糸をかけてから次の目を拾って、糸端が針の上に乗った状態で糸を引き抜きます。針にかかった3本の糸を針先側の2本を引き抜いてから残りの2本を引き抜くと2回に分けて引き抜いて編みます。針に糸をかけて隣の目に進んで、糸端が針に乗った状態で糸を引き抜いて2回に分けて引き抜き、隣の目に進んで糸端を編みくるみながら長編みと、この段は1目に1回ずつ長編みを編んでいきます。糸端は編みくるみにくい長さになったら、先ほど糸端を避けた方と同じ側に避けて次の目からは編みくるまずに編んでいきます。この糸端を避けている方が袋の内側になります。次の目を拾って1目に1回長編みと編み進めていきます。端の部分は少し編み地が丸まっているので目が分かりにくいかもしれませんが、手前に傾けて真横から見るとここに1目、ここに1目、ここに1目と目が並んでいるので、それぞれ拾って1目に1回ずつ編んでいきます。
段の最後の部分で、今使っている糸の編み始めの糸端を編みくるみたいので、針に糸をかけたら、この糸端をこちら側に持ってきて、次の目を拾うときに一緒に糸端も拾います。糸を引き抜いたら、長編みを編んで編みくるみます。糸端を引っ張って糸のたるみを調整してから、次の目を拾って、糸端が針に乗った状態で、長編みを編んで編みくるんでおきます。段の最後は、このマーカーがついている目までを拾って、長編みを編んで、そしてこちら側のマーカーをつけておいた立ち上がりの鎖に引き抜きでつなぎます。一段ごとに糸の色を変えているので、もう一度糸を引き出してから編みくるむ用の長さを残してカットします。次の段は細編みを編むので5号のかぎ針に持ち替えます。拾う位置は2段目を編んだ時と同じで、マーカーがついている隣にあるこの結び目を飛ばして、隣の最後に編んだ長編みの頭を拾います。この位置を拾ったら、向きを変えて、次の色の糸を引き抜きでつけます。この段は細編みを編みたいので、立ち上がりの鎖を1目編んで、今度は糸をつけたこの同じ位置に針を刺して、編み終わりの糸端だけを針の上に乗せて、ここから細編みを編み始めます。長編みを編む段は立ち上がりの鎖が長編み1目分になるので、この糸をつけた目は拾わないのですが、細編みを編む段は立ち上がりの鎖は1目分にはならないので、糸をつけた位置と同じ位置を拾って、1つ目の細編みを編みます。今編んだ細編みの頭にマーカーをつけてから、次の目を拾って、糸端を編みくるみながら細編みを編んでいきます。短くなった糸端は、今まで糸端を残していた側と同じ側に避けて、次の目からは糸端を編みくるまずに細編みを編んでいきます。端の部分のカーブしているところも、1目ずつしっかり確認しながら、拾い漏れがないように1目に1回ずつ細編みで拾っていきます。段の最後の部分でまた編み始めの糸端を編みくるみたいので、次の目を拾ってから糸端を針にかけて、糸を引き抜いて編みくるみます。先ほど段の最後で編み始めの糸端を編みくるんだときは、手前に糸端を持ってきて、糸端をすくってから次の目を拾って編みくるんでいたのですが、今度はこちら側に糸端が出ていない表側を見ながら編んでいる段なので、糸端が反対側に残るように、目を拾ってから針に糸端をかけています。次の目を拾って、糸
と端が針に乗った状態で細編みと編みくるみながら細編みを編み進めます。最後の部分はマーカーがついているのが下の段の立ち上がりの鎖なので、この手前にある下の段の最後の長編みの頭を拾って細編みを編んでから、マーカーをつけていた立ち上がりの鎖を拾って、ここにも細編みを1目編みます。これで全ての目が拾えたので、1つ目の細編みの頭に引き抜きでつなぎます。もう一度糸を引き出して、次の段で編みくるむ糸の長さを残してカットします。この辺りまで編み進めると、このような袋状になってきます。この糸端が出ていない、今内側になっている方が袋の表側になるのですが、最後に糸端をカットするのに裏表をひっくり返すので、私の場合はこのまま中表の状態で編み進めていきます。ここで向きを変えて、この状態で編み進めても今までと同じように中表の状態で編み進めても、どちらでも編みやすい方で編み進めて大丈夫です。次は長編みを編んでいくので、4号のかぎ針に変えてからマーカーがついている隣の結び目を飛ばして、この最後に編んだ細編みの頭を拾います。向きを変えて、今回は3色の糸を使っていくので、また編み始めで使っていたこの黄色の糸に戻ります。引き抜きで糸をつけたら、編み終わりの糸端だけがクロスされた状態で鎖編み3目で立ち上がります。最後に編んだ鎖にマーカーをつけて、長編みは立ち上がりの鎖が1目分になるので、糸をつけたこの目は拾わずに隣のこの目から拾っていきます。糸端を編みくるみながら1目に1回ずつ長編みを編んでいって、糸端が短くなったら、今まで糸端が残っている方と同じ側に避けて、次の目からは糸端は編みくるまずに1目に1回ずつ長編みを編み進めます。段の終わりで糸端を編みくるむので、針に糸をかけて裏側を見ながら編んでいる段は、糸端をこちら側に持ってきて作ってから、次の目を拾って長編みで編みくるみます。残りの目を糸端を編みくるみながら拾っていって、マーカーがついている目までを拾って長編みを編んで、立ち上がりの鎖に引き抜きでつなぎます。糸をカットして、5号かぎ針に持ち替えます。
これまでと同じようにマーカーの隣の結び目を飛ばして、最後に編んだ中編みの頭に裏から針を刺します。向きを変えて次の糸をつけます。編み終わりの糸端をクロスさせてから、鎖編み一つで立ち上がって、この段は細編みを編む段なので、糸をつけた目と同じ目に針を刺して、この目に一つ目の細編みを編みます。次の目から1目に1回ずつ細編みを編み進めて、段の最後は糸端を編みくるみたいので、次の目を拾ってから糸端を針にかけて細編みで編みくるみます。この先は糸端を編みくるみながら細編みを編み進めて、最後はマーカーの手前のこの最後の長編みの頭を拾って細編みを編んで、マーカーがついている立ち上がりの鎖を拾って、ここにも細編みを1目編みます。これで全ての目が拾えたので、1つ目の細編みの頭に引き抜きでつないで、もう一度糸を引き出してからカットします。このような感じで1段ごとに糸の色を変えながら長編みと細編みを交互に編み進めていきます。糸の色を変えずに編み進める場合は、最後1つ目の細編みに引き抜きでつないだら、私の場合はかぎ針を4号の太さに変えます。立ち上がりの鎖を3目編んで、この立ち上がりの鎖が1つ目の長編みの代わりになります。最後に編んだ鎖にマーカーをつけておきます。針に糸をかけたら、長編みで編む段の最初の拾う位置は立ち上がりの鎖3目と最後の引き抜きを飛ばして、もう1目一番最後に編んだ細編みの頭も飛ばします。ここまでを飛ばして、次のこの目に裏側から針を刺して向きを変えます。長編みの場合は立ち上がりの鎖が1目分になるので、今飛ばしたこの目が立ち上がりの鎖の分になります。糸を引き抜いて針先側の2本、残りの2本と2回に分けて引き抜き長編みを編みます。次の目に進んで1目に1回ずつ長編みを編んでいきます。段の最後はマーカーがついている目までを拾って長編みを編んで、立ち上がりの鎖に引き抜きでつなぎます。次の段は細編みを編んでいくので、5号のかぎ針に変えてから鎖編み1つで立ち上がって、立ち上がりの鎖と引き抜きを飛ばしたこの目から拾い始めます。最後に編んだ中編みの頭に裏側から針を刺して向きを変えて細編みを編みます。1つ目の細編みの頭にマーカーをつけて、次の目から1目に1回ずつ細編みを編みます。
段の最後の部分はマーカーの手前まで長編みの頭を拾って1目に1回ずつ編んで、最後はマーカーがついている立ち上がりの鎖を拾ってここまで1目に1回ずつ細編みを編んでから、こちらの1つ目の細編みの頭に引き抜きでつなぎます。糸の色を変えない場合はこのような感じで長編みと細編みを1段ずつ交互に編み進めます。次にマーカーをこの鎖の真ん中に刺して、左側の半目と裏山の間に通しておいて、マーカーがついている位置を段の最後で引き抜きでつなぐときに拾うと立ち上がりの鎖が拾いやすくなります。最後の引き抜きをこの方法でつなぐと次の段の拾う目が少し分かりにくくなるので注意が必要です。次の細編みで編む段の最後の部分が立ち上がりの鎖の糸の並び方が今までの長編みの頭の並び方とは少し変わっていて、このマーカーが通っている立ち上がりの鎖の糸がこのまま一つ手前の最後の長編みの頭とつながってしまっているので、この長編みの頭の最後の1目を拾い漏れしやすくなってしまうので注意が必要です。ここまでは今までの長編みの頭の並びと同じ形なので、ここまでは普通に拾えるかなと思うのですが、この状態になってみるとここがもうマーカーがついている1目しか残っていないようにも見えるので、最後このマーカーの目だけを拾って細編み1目を編んでしまうとこの段で1目目数が減ってしまうので、ここではなくこの手前にあるこの糸とこの糸になっている最後の長編みの頭を忘れずに拾うように注意が必要です。この位置を拾ってから最後にマーカーがついているこの立ち上がりの鎖を拾って細編みで編んで、これで全ての目が拾えたので一つ目の細編みの頭に引き抜きでつなぎます。マーカーをこの位置ではなくこの手前側の鎖状の目と裏山の間につけておいて、マーカーがついている位置を段の最後で引き抜きでつなぐときに拾うと、マーカーと同じこの位置を拾うのは少し大変なのですが、次の段で目を拾うときは少し分かりやすくなるかなと思います。次の段の最後のときにこの2本の糸がきれいに鎖状になっていて、他の長編みの頭と同じような感じで目が並んでいるので、マーカーの手前まで長編みの頭を拾って、最後はマーカーがついている立ち上がりの鎖を拾ってここまで1目に1回ずつ細編みを編んでから、こちらの1つ目の細編みの頭に引き抜きでつなぎます。この部分から 1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11,12,13,14,15,16,17,18,19,20,21 段編んだところで残り糸がこのくらいになっています。次の段で紐を通す部分を編んで編み終わりにしようと思います。21段目は細編みを編んでいる段になっています。このマーカーの隣の結び目を飛ばしてこの目に裏から針を刺して向きを変えて糸を引き抜きます。紐を通す部分は長編みで編んでいくので鎖編み3目で立ち上がります。最後に編んだ鎖にマーカーをつけてから次の目を拾って
糸端を編みくるみながら長編みを編みます。紐通しの段は長編み2目と鎖1目を繰り返していきます。1つ目は立ち上がりの鎖が長編み1目分なので、これで2目編んでいて、次は鎖を1つ編みます。針に糸をかけたら1目飛ばして、次の目を拾って長編みを編みます。続けてもう1目長編みを編んで、鎖を一つ編みます。次の目は飛ばして、次の目から長編みを2目。鎖1目。1目飛ばして、次の目から長編み2目と繰り返していきます。最後は糸端を編みくるむので、こちら側に持ってきて、糸端をすくってから次の目を拾います。糸端を編みくるみながら残りを編み進めて、最後はマーカーの目が1目残るので、鎖編み1つでこの目を飛ばして、立ち上がりの鎖に引き抜きでつなぎます。もう一度糸を引き出して、糸端の処理用に少し長さを残してカットします。この最後の段で編みくるんでいる糸端はこのままだと巾着を開け閉めしている間に紐に擦れて出てきてしまうかもしれないので、ここから向きを変えてこのような感じでもう一度通しておきたいと思います。今編んだ段の下の細編みで編んでいる段の横向きに渡っているこの糸を1目ずつ拾って通しておきます。ここにあった糸端がこの部分で編みくるまれて、こちら側に向きを変えてここまで糸端の処理をしてあります。これで多少糸が出てきにくくなるかなと思います。最後に通した位置に合わせてカットして、この紐通しの段の最初で編みくるんでいるこの糸も同じように下の段の細編みのこの横向きに渡っている糸に通して糸端の処理をしておきます。今糸端の処理をしたところと、これまで糸を付け替えたところの糸端を軽く引っ張ってたるみを取ってから、最後に編みくるんだ位置に合わせてカットしておきます。編み終わりの糸端はとじ針をつけて縦方向に袋の内側に向かって目を拾って糸端の処理をしておきます。糸端を全部カットできたら袋の裏表をひっくり返します。巾着の紐は残り糸の量が多い方を使って作るか、同じくらいであれば
どちらか好きな方の色の糸を使って作ります。4号かぎ針を使って鎖編みで作るので、弓に糸をかけたら糸端をビーズが一つ通せるぐらい少し長めに残して、糸の向こう側から針を当てて手前に一度ねじって引き抜き結び目を作ります。次の引き抜きから鎖編みを編んでいって、ある程度の長さになったら半分に折って、縁の部分に合わせてみて、縁の幅よりも長いところで好みの長さに決めます。今回は鎖編み90目で作っています。紐の長さが決まったら、こちら側の糸端もビーズを通して結ぶように長めに残してカットします。同じものをもう一本作ります。2本の紐ができたら、巾着のこの最後の段の部分に通していきます。形を整えて、端の部分から長編み2目の向こう側を通して、次は手前側、次は向こう側、次は手前側と交互に通していきます。一周させたら針を外して、この鎖編みの終わっているこの部分で2本の糸を結びます。もう1本の紐は、今通した紐が出ている反対の脇の部分から通し始めて、紐が同じ位置を通るように通していきます。こちらも一周させたら2本の糸を結んでおきます。最後にウッドビーズを紐の端につけます。今回はこちらの鳥型のビーズと、こちらのお花の模様が入ったビーズを選んでみました。紐の端にとじ針をつけてビーズに通します。このビーズは少し穴が大きめで、この部分で結んでも抜けてしまわないか心配なので、ビーズの穴の中にボンドを入れて、抜けないようにのり付けしてから端の部分を結びます。糸の端はお好みの長さで切り揃えます。反対側にも同じ方法でこちらの鳥型のビーズをつけておきます。これで出来上がりになります。カラフルなボーダー柄と巾着の紐の端のウッドビーズがポイントの可愛いポーチができたかなと思います。こちらのボーダー模様の方は22段で完成で、こちらの3色配色の方は24段で完成になっているので、こちらの方が少し縦長のポーチになっています。出来上がりの大きさは幅が10センチくらい、
高さが12センチくらい、厚みが 1.5 センチくらいの大きさです。24段で完成させたものは、幅は同じく10センチくらい、高さが13センチくらい、厚みも同じく 1.5 センチくらいになっています。今回使用した糸は12玉で1セットのものだったので、巾着1つに3玉ずつ使って全部で4個の巾着が作れました。どの3色を組み合わせるかでもかなり雰囲気の違うポーチができて楽しめるかなと思います。最後まで見てくださりありがとうございました。